僕はですね、自己紹介簡単に書いているんですけども、もともとはこの DIP という会社で新規事業と、まあ、AI の、まあ、技術開発をやっています。で、大学の時はですね、もともとこの放線菌っていう、まあ、菌に遺伝子組み換えをして、新しい有用物質を作るという研究をやっていて、でもですね、なかなかこう研究ってお金にならないなっていうのがちょっと詰まってですね、ウェブで結構お金稼げそうだぞっていうことで、ウェブの方に未経験で入りましたと。で、その後プログラマーとかインフラエンジニアをこなしてですね、で、5年ぐらい前ですかね、で新規事業の方を始めて、まあ失敗を拡散していると。なかなかこう成功するのが出てきてなくてですね、まあ苦しいなと思っているところに AI のなかなかブームが来ましてですね、これを使うともっと新しいことができるんじゃないか。そんなことを思って、まあ、ちょうど2年ぐらい前から AI の方の、まあ、研究開発というのをこの DIP でやり始めていきます。で、今回この場所で開催しているこの DIP ですけども、多分このポスターがある通りですね、このバイトルですね、多分こっちの方が馴染みがあるのかなと思います。まあ、アルバイト、媒体のバイトルの会社ですと。はい。で、CM だと AKB を使ったものとか、最近またこれも CM 流れてるかと思うんですけど、ラグビーの、まあ、チームですね。もうメンバーを使った CM などもやっている会社です。で、次に iKnow の、まあ、メディアのご紹介をさせてください。で、iKnow どんなメディアっていうとですね、AI のニュースだけ載せた、まあ1万件以上今載って、1万4千ぐらいあるんですけど、まあ AI のニュースサイトですと。まあクローラーがで、案件をどんどん集めてきているというようなサイトです。で、まあキュレーションメディアなんですけども、それだけじゃなくてですね、会社の紹介インタビュー、まあ今日登壇する渡辺さん、カラフルボード、さんの方もインタビューさせていただきましたし、あとはネクストビーバーさんの方もインタビューの方を先日させていただいて、今日ちょうどこの記事を載せております。で、それ以外にはプレスリリースという形で、まあ特化型 AI のサービスマップというのをリリースを9月ぐらいにしました。で、最近出したものだと、まあ AI エンジニアの中で Python がなかなか流行ってきて、で、Python エンジニアの年収ってどうなんだろうというところを調べたリリースも出しました。で、それ以外には、まあ、こういったカジュアルトークの取材であったりとか、まあ、そこ真ん中にいらっしゃる門前さんが主催されているマシンラーニング50 minutes、まあ、社会人の方が機械学習の勉強をする場です。そういったところの取材も行っております。で、よく使っていただく、まあ、利用シーンなんですけど、隙間時間でこう AI ニュースを眺める感じで、よく電車の中で使っていただくとか、あとは情報をチーム内に共有してもらうような、そんな声をいただいてご利用いただいています。ありがとうございます。で、僕らの、まあ、メディアの声としてはですね、ビジネスで AI 活用がもっと広がって、AI 研究がもっと進んでほしい。そんな思いから、AI 研究と、まあ、ビジネスの最前線をつなげていきたいなと思ってメディアをやっています。で、簡単にメディアの中の11月のニュースのダイジェストをまとめたので、ご紹介します。一個ですね、結構11月って高齢者の運転事故結構多かったのかなと思います。で、まあ、それに伴ってですね、まあ、自動車の自動運転のニュースもやっぱり多いんですけど、まあ、それにのを受けてですね、僕らの方でも慶応大学の SFC の新保教授という方がロボット法について、まあ話されている機会多いんですけども、まあ、取材を実際行わせていただいて、こういったところの、法整備のところも記事化しています。あとはですね、11月のニュースでこのフィギュアのやつが出てきてですね、なんで AI のサイトにこれが出てくるのかなってちょっとすっごい謎に思ってですね、調べました。うん。なんだろうなと思ったらですね、ソードアートオンラインのですね、キャラクターに人工知能のキャラクターがいるんですけど、ゆいちゃんというらしいんですけど、この人工知能という記事を拾っていてですね、まあこんなところのニュースも拾ってきてはいるので、まあ、結構ざっくばらんなニュースが、サイト内には掲載されています。フィギュアがすごい高いのがこれびっくりしました。4万円もするんですね、これね。びっくりしました。はい。で、それ以外に大きく、この今回の話題になったのは、まあ汎用 AI の研究に近いそのドワンゴの、まあ、川上会長のところのお話で宮崎駿監督が怒られたニュースがあってですね、まあ、これは非常に人工知能に対して倫理的なところを考えなきゃいけないのかなと改めて思いましたと。というところからですね、やっぱり汎用 AI ってそもそも何なんだろうと、ビジネスの特化型やどう違うのか、ちょっと今日は話をできたらなと思っています。で、まあ、iKnowからはですね、まあ、汎用 AI 特化型 AI2 つあるので、まあ、その議題のテーマたちという形でお話しさせられて、この後4名の方に詳しく最前線を話していただければと思っております。はい。で、特化型 AI と汎用 AI2 つの進化に作る未来ということで、まあ、今は別物だけど未来で一緒になるのかなというのを思っておりまして、そんな話をさせてください。で、そもそもどんなものだっけというところなんですけども、
多分特化型 AI、世の中出てる AI と呼ばれているものほとんどなのかなと思います。アルファ5もそうですし、自動車運転、自動運転、あとそのチャットボット、まあルンバとかですね、いろいろあります。で、汎用の方だと、あんまりこうピンとこない。確かにドワンゴの超人工生命。確かに汎用 AI が研究されている。で、ディープマインドさんの方でもやられている。でも何やってるかよくわかんない。というのが現状かなと思います。で、特化型 AI は設計された行動を効率化するものと。汎用 AI は人間のように自ら考えて行動するというのが言われていますと。なので、こういったサービスマップを出したとき調べたんですけど、各業界、いろんなサービスで AI 化って進んでいると思います。AI のツールも出てるんですけど、全部特化型 AI ですと。で、特化型 AI、未来がすごく明るいです。まあ、人間の生活が全て、まあ、自動化されて、生活がとても便利になる。そんな未来があるんじゃないかなと思っています。で、もう一方の汎用 AI というもの。まあ、AGI と呼ばれているとかあります。まあ、こんな4つの特性があるのはもう皆さんここにいる方ならもうご存知なのかなと思いますと。はい。で、これができるとどうなのかなという、まあ、いろいろシンギュラリティの話とか出てると思いますけど、まあ、AI が自分で自立して、まあ、人間が解決できない社会問題とか、まあ、それも行ってくれるんじゃないか。人間の予測をはるかに超えたアイデアも実行できるような、そんな話がやっぱりされているのかなと思います。で、まあ、汎用 AI、どういうふうに作るんだっけ、いろんなまあ話があります。特に、まあ、今回、全能アーキテクチャ若手の会の皆さんがいらっしゃるので、もうここはお詳しいと思いますが、僕の方はさらっと話をさせていただいて、五木田さんの、こちらを見ていただくのが一番早いのかなと思っていますので、コンピューターに脳がどう作られるか、こちらを見ていただくと、今、同じ内容全部載ってますので、見ていただいた方がいいかと思います。ぜひ、ご購入いただければなと思います。ということで、まあ、やっぱりそもそも特化型の AI と汎用 AI、やっぱりその人間の脳っていう感覚がやっぱないので、まあ、今は特化型 AI を研究しても、そこに行き着かないのかなっていうのがやっぱり言われているところかなと思います。でもですね、汎用 AI、今言ったまあ社会問題解決してくれるということなんですけど、多分それには多分特化型 AI のこう深層学習もディープラーニングどんどん回してると思いますけど、その結果が大きな影響を与えるんじゃないかなと思っています。なぜか、赤ちゃんの時、赤ちゃん多分何も分かんないで生まれてきて、本当言葉も分かんなければ歩くこともできない。まあ目で見て何かを感じているとは思いますけど、自体何を考えてよく分からないですと。でも実際赤ちゃん人間になって大人になっていくときに、なんで言葉を覚えて話すようになったのか。多分お母さんとかお父さん、家族で、まあ日本語に慣れ親しんでいたからじゃないかなと思います。で、多分これもなんか AI の進化に近いのかなと思っていて、日本語を覚えるための環境とか覚え方が載った教科書、そういったものがどんどん成長していくのかなと思っています。まあ、なので、特化型 AI は汎用 AI が成長するための、まあ、教科書とか道具とか、まあ、そういったものになっていけば、まあ、未来があるのかなと。まあ、共に2つあることでいい未来になるんじゃないかなと思っていました。で、簡単にこんなマップとかも出ていたので、ちょっと置いてみたんですけど、特化型 AI、まあ、多分、まあ、自立性がまあなくて、まあ、特化と汎用とかでここにいるとして、で、WBAI は、全能アーキテクチャさんの方は右上の方といったときに、こっちの右の進化ってどうなんだろうなっていうのも、まあ、気にしています。まあ、汎用部分を人で補って、人間ができない作業、まあ、人間より効率的にできる作業を行うような、なんかハイブリッドみたいなのができるのかなとも思っています。で、ドワンゴの、まあ、山川先生が書かれてた図式をちょっとお借りしてますけども、まあ、設計に特化した AI、学習に特化した AI というのはもう今出ているものだと思います。で、3番のものも少しずつできてきているのかなと思います。まあ、いろんな特化型の AI をそれぞれ利用するようなマルチエージェント型の AI みたいな、こんなものも出てくるのかなと思います。でもやっぱりそこには人間の意思のような自立っていうものはまだないので、まあ、それを持ったものが人間のような AGI。なっていけば、まあ、共に進化した化石で、まあ、すごく学習を成長したような AI になるんじゃないかなと思いました。で、その結果、まあ、これもよく出てる例ですけど、まあ、両方進化して、まあ、秘書ですけど、本当自分のパーソナル AI とか、本当自分のコピーで何でもしてくれるような、予想して先回りして行動してくれる秘書とみたいなものが生まれてくるのかなと思っております。とはいえですね、多分この後、まあ、五木田さん、まあ、大沢くんも含めてですね、まあ、汎用 AI の話出てくると思うんですけど、脳科学とか神経学とか、結構こちらの生物側の視点というのがまだまだ必要で、まだまだこれから時間とコストもかかるんじゃないかなと言われております。
で、ガートナーのこのテクノロジーのパイプサイクルというものがあるんですけど、まあ、これを見ていくと今もう機械学習ディープラーニングというのは、まあ、ガートナー自体のピークをもう落ちたぐらいになっている。で、認知アーキテクチャ、まあ、汎用 AI の研究などはまだまだこれからという段階になっています。で、まあ、AI の、まあ、3次ブーム、まあ、次の、まあ、AI のブームが終わらないという形を、まあ、取らなきゃいけないのかなというのが思っていまして、まあ、特化型の AI でやっぱビジネスは、ビジネスとうまくいって実生活豊かになって、汎用 AI の研究も支えていくような形にしないと、まあ、特化型 AI がそのまま終わってしまうと、汎用 AI の研究も進まずに、本当その人間の置き換えを、人間のよりいい、行動してくる AI というのが生まれていかないんじゃないかなと思っています。なのでメディアとしては、まあ、両方の進化ができるように、まあ、現実と、まあ、期待値ですね、あまり期待値が高すぎても、まあ、失望して使わなくなってしまう、投資が得られなくなってしまうということがあると思うので、まあ、現実を伝え、事実を分かりやすく使えて、まあ、特化型 AI はすぐ使えるようなものという形で情報を届けていきたいなと思っています。で、最後ですけども、これはまあ僕の家のに庭なんですけど、結構山の中なんですね。で、ただまあ今30ちょっとなので、40年、70歳と考えたときに、まあここにとは戻って暮らすんだろうなと思ってるんですけど、正直もう農作業とか土地とかあるんですけど、やりたくないんですよね。めんどくさいんで、これ全部 AI にやらせたいんですよ。で、僕はゲームをしたい。というのが暮らせたらいい夢だなと思ってますので、まあこれが実現できるような世界にしていきたいなと思います。で、最後にまあ告知、ちょっと宣伝をさせてくださいと。まあ先ほどあったこちらの、調査レポートをまとめてまして、実は求人のリストも載ってますので、まあ、社会人の方いらっしゃいました会社の求人載せれますので、ぜひお声掛けをください。はい、これですね。今100社ちょっと載っています。で、年明けに予定しているのは大学の研究内容と教授の方の記載されたですね、AI 研究室マップっていうのを、ありがとうございます。はい。こちらをちょっとないので、まあ、AI 研究室図鑑って呼んでもいいのかなと思っているものをちょっと予定してますので、ぜひ学生の皆さんご協力をいただきたいなと思うので、また後でお声掛けをさせてください。はい。で、最後ですね。うちの会社でも採用をやっています。まあ、もちろん AI を作ることもあるんですけど、まあ、新規事業の部署も兼ねてまして、新規事業のアイディアをお待ちしております。お金が出て事業実現ができるんじゃないかっていうスタートアップカフェというものもやってますので、さっき受付にいた、おじさん、新藤っていうんですけども、おじさんが責任者でやってますので、まあ、もし新規事業やりたいな、お金欲しいなと思ったらお声掛けいただければと思います。はい。私の発表は以上になりますので、どうもありがとうございました。